皆さんこんにちは、葵です。はーい、おはようございます。おはようございます。今日は1日 Vlog を撮っていきたいと思います。でもね、なんか天気悪くて雨降った後みたいな感じなんですけど、曇りから晴れになる予報なので早く晴れることを願いたいと思います。で、今日はこんな感じでもうメイクはしてて、いつも通りのメイクです。なのでちょっとまだ朝で顔が起きてないんですけど、着替えていきたいと思います。はい、着替えます。はい、着替えました。こんな感じです。デニムにジャケットスタイルにしてみました。今日はですね、天気悪いんですけど温度はね暖かいので、春コーデにしてみました。こんな感じで、髪の毛はもう勝手に外跳ねになるので、ナチュラル外跳ねにオイルをつけた感じです。はい、こんな感じです。アクセバで、今日の予定としてはまずマーク・ジェイコブスが表参道に期間限定のポップアップをやっていて、そこにご招待していただいているのでお邪魔していきたいと思います。で、このバッグもね、マーク・ジェイコブスのやつです。可愛くない？これもこんな感じでショルダーにしております。このねベージュ見えるかな、このベージュとこのジャケットのベージュを合わせてみた。すごいポイントになるんですよ、こうかけてるだけ で、私は今ショルダーにしててこうつけてるんですけど、これ外してこういう感じでクラッチ持ちとかにもできるし、いろんな持ち方ができて万能。こんな感じでここにマーク・ジェイコブスって入っております。で、中身もね結構入る。私はこっち側2つあるので、こっちリップ大量 4,5 本入っております。目薬とかアルコールも入る。で、こんな感じでお財布と香水とミラーが入っております。分けられるので便利です。はい、かけてるだけでポイントになるのでね、シンプルなお洋服に映えます。はい、あとでちゃんと全身とかはさやさんに撮ってもらいたいと思います。とりあえずさやさんと待ち合わせしているので、待ち合わせ場所に向かってまた合流したら撮りたいと思います。では行ってきます。はい、さやさんと合流しました。ここにいます。おはようございます。そしてポップアップにも着きました。なんかね、もうすでにカラフルで柄がたくさんで可愛いです。で、今日は特別にオープン前にお邪魔させていただいているので、貸し切り状態でちょっと、楽しんでいきたいと思います。では早速中に入っていきましょう。Been a mess since you left. こんにちは。今日はよろしくお願いします。こちらのマーク・ジェイコブスのアイコンバッグのトートのポップアップショップになっております。はい、いろいろトートバッグがありますね。いっぱいある、本当に。今たくさん、本当に、はい、ここだけしかないものとかかなりたくさん揃っているので、ぜひいろいろ奥から見、はい、ていってください。よろしくお願いします。じゃあ早速中をいろいろと拝見させていただきたいと思います。私が皆さんにショップツアーをやっていきたいと思います。でも見てもここの入り口入ってすぐにもね、カラフルなバッグが、イエローブルーピンクトートバッグだ、でもキャンバスだ、そしてなんかワンちゃん、これはワンちゃんです。ファーテル、かわいい。マグラーチャーさんってアーティストさんとのコラボ、コラボ、はい、シリーズで、これはもうポップアップショップでしか見れない。はい、かわいい。この色とかめっちゃかわいい。うん、かわいい。黄色もかわいいな。似合いそう。私、本当ですか。で、なんかバースデーなんかカラーみたいなしてる、なんかその誕生日の何月何日、あなたは何色みたいな。私、インスタでやってる。そう、イエローだったんですよ。なんかちょっと結構単純なんで、そこからめっちゃ黄色目いくみたいな感じで見ちゃってるんですよね。なんで、はい、かわいい、黄色かわいい。これは私とつけている同じシリーズですね。一緒のスナップショットっていう。かわいい。ありがとうございます。ありがとうございます。こちらこそのお財布ですね。このちっちゃい、かわいい、トップジップウォレットって言って、小銭とかキーポーチとかカードが全部一緒にで
ここ最近なくし物がひどくって、だからちょっとちゃんとショルダーでカバンをこの間なくしてしまいまして帰ってきたんですけど、っていうことがあったので、はい、もう話さずやっております。何の話やかわいい、こういうベージュもね、やっぱメインいくんですよね。ラムレザーなんでちょっとこう柔らかい、確かに、はい、かわいい。で、こちらの私はここがちょっと目に入ってたよな。あ、好きそう今日の感じにもね、うんうん、トートバッグはいろいろと中身が入るところがいいんですよね、うん、私やっぱカメラとかもさ持つからさ、こういうバッグの時はカメラも一緒に下げてるんですよ、別でね、でこれ一気に入るやん。これ私が今つけてるやつ色違いですね、新色爽やかブルーじゃあちょっとこっち側も見てみましょうかね。もうトートバッグがいっぱい、この子これあいや目移りがいっぱいこのベージュも可愛くないですか。でもやっぱこの黄色がね入ってきた時期から目いくんですけど、この新色でしたっけ。新色ですね、スプリングのね、はい、どう、うん、かわいい。いやどうしようかね、最近ねブルーも目いくんですよ、うん、それもかわいい、かわいいね、うん、あサイズが違います、はい、サイズが。でもなんか最近はなんか大人の女性を目指してるんで、あのちょっと大きいカバーとか持ってかっこよくしたいなっていう気持ちもあるんです実は。中身ちょっとこんあ水色や、裏地が結構一個一個こんな感じです。あ、おしゃれ、ブルーとカーキーっておしゃれ、おしゃれ、オリーブっぽいカーキーですね。しかも後ろも見てください、こんな感じで可愛いよね、可愛い。でなんかパッと見ワントーンなのに中ブルーとかちょっと冒険した感じ、うん、いやブルーかイエローか、うん、悩むところだなっていう、なんかもうゲットする気満々な人になっちゃってるんですけどどっちがいいと思いますか。ちなみになんですけど、はい、こちらトートバッグのポップアップショップなんですが、はい、お洋服も裏にご用意があるんですね、はい、ですごい似合いそうなのでぜひ持ってきて一緒にそれとトート合わせてもらうといいんですか。はい、さらに似合うので奥も試着室、はい、あるんで、あそこ、はい、持ってきてもいいです。お願いしてもいいですか。もちろんです。その方がちょっとイメージが湧くかもしれないですね。じゃあちょっとお願いしたいと思います、はい、お待たせしました。あ、すいません、ありがとうございます。まあ、似合いそうなあのボーダー、はい、かわいい。首元着た時気になるね、うん、切り替えがここに入ってるのでちょっとこう抜け感出る感じもかわいいです。じゃあ黒チェックしてみてもいいですか。もちろんです。着替えてきます。じゃーん、でーん、着替えました。ボーダー着やすい。これちょっと靴履きます。シンプルにね、ボーダーって可愛いですよね。なんかゆるっとしたシルエットが可愛い、うん、なんかインしたらさ、ここがせっかく可愛いのが見えへんと思ったから、うんうん、ちょっとルーズな感じで、うん、デニムでいいですね。可愛い、可愛い、ありがとうございます。ね、あ、着た感じこうなん、うんうん、ここ、あ、いい、なんかここも可愛くない。可愛い、さりげなポイントがいろいろです。そういうの好き。さやさん、さこれめっちゃ似合いそう、うん、で、ちょっとバッグを比べてみましょうかね。すいません。いや、でもなんかブルーもいいね、うん、でもやっぱイエローかな、うん、なんかシルバーのこのチェーンって一回外してもいいですか。ちょっとシンプルなのをイメージしてみようかな。また印象全然違う。うん、違う。いや、黄色ちゃん、うん、違う。どう。いや、ユーチューブの、いやいやいや、多分ね、心は黄色やね、今めっちゃもうイエローに目がいく、うん、でもやっぱこの綺麗なブルーが捨てがたいっていう感じやね、可愛い。え、これサイズ一番大きいのを一回持ってみてもいいですか。もちろん。あ、結構大きい。結構大きいね、うん、なんかこれはこれでめっちゃおしゃれじゃない、この大きい、うん、ね、型にこうかけられるのがいいですよね、うん、楽ちんですよね。中も同じですね、全く水色。他にも似合いそうなバッグが一応ありますので、お持ちしました。かわいい。これはセットアップ、セットアップでですか。かわいい。あ、どっちも、はい、これもセットアップで、この
柄ね、すごいあのポップアップストアみたいなあのすぐ歩いてるとあこれはアグジェイコブスだって分かるやつですね。でも可愛いね、うん、新鮮、うん、なんかこういうのもね今年はチャレンジしていきたいですよ。やっぱちょっとあのシンプルな服は結構着こなしてきた気がするので、うんうん、ね、柄可愛い。ちょっとこっち回して、はい、ショート丈ってめっちゃ可愛くない？このデニムに合わせたりしてもいいし、うんうん、このスカートだけでもこういう感じ。どっちか着てみようかな。こっちかな。こっち？こっち。こっち。じゃあこっち。まあ、私の方がね、こっちの方がぽいよね。うん、ぽい。ちょっとじゃあ着てまいります。じゃーん、こんな感じです。かわいい。かわいい。ね、これ着やすい生地ですね。ちょっとサラッとしてますよ、ね。サラッとしてる。ちょっといい、腹チラ。腹チラ。こんな感じ。かわいいね。かわいい。ここの裾部分に入ってるのとここに入ってます。じゃあちょっと持ってみます。すみません。まずはイエローから。いややっぱ何でも合うね。うん、これちょっとあのパープルっぽいネイビーでも合う。うんうんうん、うん。し、まあブルーもね合うんだけどね。やっぱ私が持っているお洋服的にはデニムとかあのブラックのパンツとか結構ネイビーも合わせることが多いのでって考えるとイエローの方がいいね多分。黄色にしようかな。じゃあ決めました。もうこういう時はズバリとイエローにします。そしてスモール、はい、中くらいのサイズです。日本語で言うとですよね。合ってます。合ってますにしたいと思います。イエー、パソコンも入るしね、うん、ショルダーにもなるしポケットもついているし、こんな感じで絶対活躍、絶対活躍、うん、だよね、うん、でも本当にこうやってポンって置いて崩れないのか決めどころです。はい、じゃあこの合わせやすそうな、そして私のバースデーカラーでもあるイエローに決定いたしました。イエーイ。でこれも普通にさっき私がスナップ、はい、スナップショット、うん、スナップショットも入りますよ、ね、あ、でも余裕で入りますね。え、じゃあそれのもうこれに、はい、それを入れていこうかなとか思うんですけど、なんでこれで書いてもいいですか。はい、はい、もちろんです。じゃあご用意いたします。こちらに、はい、あのスナップショットは入れさせていただいてこちらで帰りたいと思います。この後もタイさんとお腹空いたからランチしてとかいろいろあるので そうね、そういうのはちょっとでも早く楽しみたいタイプなのでこちらでお願いします、はい、ありがとうございます。やばーじゃあちょっとご用意していただいてもらっている間に私はちょっと着替えてきます。はい、じゃあよろしくお願いします。さよなら。やっぱさ、このさ、同じやつも可愛いよね。うん、可愛い、ね、お待たせしました。あ、ありがとうございます。こちらです。いけ私のじゃあちょっとこれに変えたいと思います。見て、全然余裕。本当だ、余裕に入るし、カメラも入るわ。さらになので、後でカメラはここに入れますね。なんですけど、こんな感じで、うん、入りました。ここに、本当に必需品だけ、お財布と、まあ、私はリップとかそういうのが必要なのでそれをだけ入れといて、こうやって入れとけば時間がない時でもパッこれだけ取って行くわみたいな、うん、そんな荷物がね多くない時できますからいいですね。はい、こんな感じで詰めて、かわいい、かわいいこうやっぱ新しいのって気分が上がる、ピュピュみたいな感じで。では今日はこのままルンルンで帰りたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございます。すいません、朝から本当にいろいろと見させていただいて、でやっぱバッグって一番私の中のテンションが上がるものというか、うん、大事ですね。バッグが本当に大好きすぎてどんだけバッグが増えるんだということなんですけれども、やっぱコーディネートのポイントになりますから、このまんまハッピーイエローでちょっとお腹が空いたのでランチに行きたいと思います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。
はい、さやさんと早めのランチに行きました。今日は何を食べるでしょうか。もうなんか好きすぎてもうペコペコ、ね、でもあのオープンと同時に入れたぐらい早めなので、ちょっとこんな感じでテラス席に座っております。テラスがいい時期になってきました、ね、そして黄色が映えるので、ちょっとご飯が出てくるまで待ちたいと思います。正解はピザでした。美味しそう。世界不思議発見みたい、はい、じゃあお腹が空いたので早速いただきたいと思います。こちらはトマトのピザですね。ではいただきます。おいしい。モッツァレラが、うん、すごいです。そしてこれは薄い生地にしました。うん、ではちょっと食べていきたいと思います。はい、お昼ご飯食べました。で今日は、この後一軒仕事があるんですけど、それまではまだ時間があって、その近くに私の行きたいお店があるんですよ。あのコーヒーとかはあるし、あのね、植物が新しいの欲しくて、観葉植物とかもあるし、お花屋さんもあるしっていうところがあるので、そこに行ってから、仕事に向かいたいと思います。なのでとりあえずそこに今向かっている感じです。いい天気になってきましたね。そう、さっきまでね曇ってたけど、だんだん晴れてきたので、うん、朝言ってた通り晴れてきました、はい、もう私ねちょっと花粉症がひどいのと、うん、目の中にちょっと今傷ができてしまってて、目薬をね4個さしているんですけど、ちょっと太陽がダメでサングラスも買わなきゃなって感じなんですけど、目を開けてるとうわ痛いみたいな、なんか女の子だとなんか化粧水とかさ目に入った時みたいな痛さとか、あと玉ねぎ切ってる時にさ、あの辛い玉ねぎだと目しみるじゃないですか。そんな感覚がずっと続くような感じで今ちょっとなってしまってるので、花粉症中なんですよ。そうだから時々目が半分ぐらいしか開いてない時とか、目の様子がおかしいなって時があるかもしれないんですけど、そういうことなのでちょっとお気になさらず、はい、ご了承してくださると嬉しいです。はい、じゃあとりあえずまたツイッターら動画回します。来ました、シェアグリーンに来ました。ちょっともう太陽がピカーンすぎて目がやられるんですけれども、ここはですね芝生があったりとか、こんな感じでグリーンに囲まれてたり、あと観葉植物とかお花も売ってるし、コーヒーもあるので時間までちょっとゆっくりしたいと思います。はい、ここはねワンちゃんも OK なので、土日は結構お子様連れがたくさんいたりとか、そうそうそう、そんな感じです。シェリーも連れてきたことありますので、ちょっと早速行きたいと思います。飲みます、いただきます。あーうまっ。この太陽ピラーンの下でコーヒー美味しいですね。気持ちいいよね、うん、なんか久しぶりにちょっとゆっくりなんですけどでも今週ハードですね、うん、まず束の間ので見てお花を買いました。かわいい。そこで植物も見たんやけど、植物は結構大きいのが欲しくって、いろいろね見てたんですけど、次の打ち合わせには持っていかれへんなと思ったので、うん、まだ改めて来たいと思います。突然始まるカバンの中身どうでしょう。あ、今日はカバンの中身シリーズですか。はい、そうです新しくなったんで。新しくなったんですか、うん、新入りでちょっと。あ、はい、じゃあやっていきます。はい、みんなあのさやさんのそれを求めてくれたりするんで本日は、はい、おニューのおニューすぎるおニューのバッグで紹介したいと思います。こちら、マークジェイコブスのトートバッグのスモールのイエローです。かわいいです。はい、こんな感じで中入っているのを見せます。はい、まずは携帯。はい、このバッグだといつもやったらちっちゃいバッグが多いからポケットに入れてるんですけど、うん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 、入ります。うん、で、ティッシュ。はい、花粉症止まりません。はい、アルコール。はい、エアポッツ、うんうん、イヤホン、うん
ハンドクリーム、はい、まあ、そういうのは必需品やん。そうだね、さっきのマスクちょっとかっこ入れて、うん、あとはこんな感じです。はいはいはい。で、あの入れ替えたからこれ用に入れてなかったんですけど、うん、こちらの最初に持ってきたバッグですね、うん、ショルダーがついてたんですけど、ショルダーは外して入れました、うんうん、でこっちのショルダーも入れてます、うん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 、でこれがもうポーチみたいな代わりですね。こんな感じでこれも中入る。あ、結構入るね、それも。財布でしょ、うんうん、香水、はい、ヘアポーチ。今日の香水は何ですか。今日の香水は、うん、ドゥルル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 ラボのサンタルルラボのサンタルじゃーん、ウッディな香りを今日は解き放っております。はい、花粉症なので、うん、本人はあまり分からずで、こっちにはですね、うん、私はもうリップをブスブスブスと入れております、うんうんうん、今日のリップは4本入ってました、はい、今日塗ってるのはこのボビーブラウンの、うん、このね、あのこういうチークとリップと両方できるやつなんですけど、とミニミニサイズのセルボーグ、これはクリスマスコフレだったかな、はいはいはい、入ってたちょっとイエローっぽい感じのリップを混ぜて塗ってます。いいです。縦にこう入るからいいんですよね、うん、あとはアディクションの保湿リップと、うん、エトボス、あとミラー、はい、こんな感じで、はい、入っております。 あとは、うん、最近ねカメラを持ち歩いてるんですよ、うんうん、動画用とは別に、うんうん、写真を撮ろうかなみたいな紹介ですね。そうデジカメ普通にコンパクトなやつなんですけど、うんうん、入れてなんかこう周り風景撮ったりとか物撮りをしたりとかするように持ってます。はい、うんうん、これはエジューの紐をここにつけた、かわいいって感じで、もうほんとっていうかまだまだ余裕すごいね。これはね、さっき入らんでポケットに入れてたやつをここに入れた。たくさん入っています。うん、かわいい。カバンの中身でした。はい、余裕たっぷりですね、うん、余裕たっぷり、まだまだ入ります、うん、お花とのさ、うん、色の感じもかわいい。どうしてもかわいい、ね、うんうんうん。以上、さやさんの突然始まる質問コーナー、カバンの中身編でした。はい、はい、現場からは以上です。以上ですはい、では今日の青コーデの全身を撮りたいと思います。今日はこんな感じです。デニムにジャケットスタイルですね。朝も言ったんですけど、春っぽく暖かくなってきたので、大好きなジャケットの季節がやってきたということで、今日はベージュのジャケットで女性らしくちょっとかっこいい感じにもしてみました。そしてバッグはこちらのイエローです。明日の仕事も結構忙しいので、その撮影現場でも持っていけるなと思って、もうこのまま行こうと思ってる感じです。じゃあハッピーイエローって感じの色です。はい、そんな感じでした。はい、ということでゆっくりできたので私は次の現場に向かいたいと思います。今日は朝から行動してたので、もう気分は夕方なんですけど、まだ昼過ぎという結構ね、時間の有効活用ができたと思います。早起きは三文の徳というのはこのことですね。はい、で、今日朝お邪魔させていただいたあのマークジェイコブスのポップアップなんですけど、表参道で期間限定でやっているんですけど、5月の上旬まで、行われているみたいなので、ぜひ気になった方は、見に行ってみてください。本当に可愛いトートバッグがいろいろあって、私がね持っているこちらのイエローのバッグもありますので、ぜひ見てみてください。はい、ということで、打ち合わせに向かいたいと思います。また Vlog 撮ります。最後まで見てくれてありがとうございました。バイバーイ。